いつも動画見ていただいてありがとうございます。今日はまだまだ報告、これ T シャツできました。こんな感じで、気分がめちゃくちゃいいので、今日はねちょっとハチロクでね、今から峠でも走ってこようかなと、56歳のおっちゃん思ってます。そんな感じで、まあ車載カメラとか、まあ走る動画撮れると思いますんで、とりあえず行ってきます。後ろはちなみに、こんな感じです。ではちょっと峠の方に86で行ってきます。めちゃくちゃおかしいんでね、ちょっと止めてみます。これなんだろう、ハンドルがめちゃくちゃ重い。なんかパワステが全然、急に効かないような感じ。ちょっと見ます。なんだろうこれ、たぶんなんですけど、このポンプがねちょっと調子悪いかなと。それでさっきちょっとね下に潜ったんですけど、ワックス&ピニオンとかオイルもでもないので、それはリビルドに変えたのでいけるかなとは思うんですけど、とりあえずこのポンプがね力がめちゃくちゃ弱い感じがするんです。ハンドルを思いっきり切って、で最後まで行った時にもっとウィーって、回る音がしなければいけないと思うんですけど、めちゃくちゃ弱いんで、多分これポンプのね、帰ってねリビルドをネットで探します。はい、そんな感じでね、ちょっとパワステのポンプの方がねおかしいみたいなんで、もうちょっと急遽帰ります。もうなんか今日はねちょっと峠走って楽しもうと思ったんですけど、これはね、途中1年ぐらい前にラック&ピニオンはね新品に交換してやったんですけど、上のポンプはねそのままだったんです。それがいけないのかなと思ったり、ちょっと急遽帰ります。
けどね、ちょっとね、パーソンポンプが壊れたらね、ちょっとテンション下がったので、やっぱりね、このはい、そんな感じで帰ってきました。今日は本当にね、ちょっと峠走りたいなっていう気分で出て行ったんですけど、まあ仕方ないっていうか、やっぱりあの旧車乗ってたらいろいろありますよね。まあ本当ね、エンジンが壊れたとか、あの走行不能になったっていうんではなかったんで、まあ結果は良かったかなと。それでまああのパワステはね、本当にあの1年前にね、ラック&ピニオンはね、あのリビルドに変えてたので、まさかポンプが壊れるとは思わなかったです。そんで帰りちょっとね、知り合いの車屋さん寄ったらね、これポンプはもうこの年式のよく壊れるよとか言われて、見ていただいたらやっぱりポンプだったそうです。それでとりあえずね、今あのリビルドを探してもらってます。でまあリビルドがもしあればね、また付け替えしたいと思います。もうなかったらそれこそあのパワーステやっぱり欲しいんで、あのスズキのあの電気式油圧でないパワーステ、それもちょっと考えろかなとか思いました。まあそんな感じで、あとバギーなんですけどね、バギーもね、あの色も塗ってだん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 いい感じで仕上がってますので、もうあとね1回あとね、ちょっとね、一つ見つけたのがあるんです。タンクがね、タンクの付け根のところが割れてるのが気がついたので、それをねちょっと何かで修正して、それでまあもうそろそろエンジンかけれるかなっていうようなところまで来ました。そしたらもうバギーはもう完結ということで、まああの着々とね、一つずつ56歳のおっちゃんのガレージライフ結果が出ていってます。それで、ラパンちゃんもね、そろそろもうあの屋根の切る時期が来ました。もうちょっとね涼しいになってからね、一気に切っていこうと思ってます。まあそんな感じでね、今日も最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。まあこのような動画ですけどね、一日一本私が楽しんでるだけの動画なんですけど、アップしますので、よろしければチャンネル登録していただいて、またこのちゃん、いいねとか高評価めちゃくちゃ好きなんでね、重ねしていただければ幸いでございます。というわけで、また明日の動画でお会いしましょう。今日はどうもありがとうございました。おニューな T シャツで一人喜んでます。おっす。